えぐいババ荒れになりました。氷が降ってきて突風に命からがらなんとか山瀬の水路に逃げてきましたけども、もちろん多田さんもボトボト私もボトボトでございます。こんな表変するとは思いませんでした。ほんまにもうエレキも止まりません。ビレッジポンプ回りっぱなしです。